migliore è quello su cui ti siedi. はい、ということでですね、ホテル中原にやってまいりました。こちらですね、なんと今日の、平日なのもあるんですが、今日の宿泊者がですね、私一人ということでですね、シングルなんですけど、シングルなんだけど広い部屋を用意してくれました。いや、中原さん最高です。ツインの部屋に泊めてもらえることになりました。でですね、これ普通のビジネス、ちょっとごめんなさい、明るいがなくてあれなんですけど、普通のビジネスホテルの違うですね、ここ、こうね、入り口があってこう入るわけなんですけど、広いです、こちら。いや、広いでございますよ、ほらね、見てくださいよね、こんな部屋に泊まれるんでございます。私幸せもんでございます。ホテル中原さん本当素晴らしいですね。で、お風呂も広いんですよ、これ。ほらね、ここトイレなんですけど、こちらトイレでお風呂も広いんだわ、これ。これは素晴らしい。洗面所がこちらにあるということでございます。はい、こんな素晴らしいホテル中原に、ぜひ皆さんも泊まってほしいなと思います。ホテル中原さん、シングルはですね、5500円なんですがね、シングルの部屋はちょっと見入れないんですが、これは本当ね、助かります。もう、しかもね、レトロな感じの面構えのホテル、これは素晴らしいですね。ホテル中原さん、ぜひ皆さんも宿泊してみてはいかがでしょうか。はい、ということでね、門司港のイルミネーションを見てもらったわけなんですが、レトロな街だけにですね、イルミネーションも、レトロな感じでしたね。でも昼間からね、来て、夜のイルミネーションも楽しめるとですね、この街はすごいんじゃないかなと思いますよ、門司港。ね、ちょっと皆さん、ぜひ、旅のプランに入れてみてもいいですか。福岡県北九州の門司港、門司区ですね、の門司港、はい、いいと思います。で、明日からはですね、明日は長崎の島原の方に、行こうと思っているんですが、テレビでですね、ニュース、天気予報を見たらですね、明日からですね、雨じゃないかということになってるみたいなんですよね。さすが雨男、トリマインドね、参っちゃうね、そうなっちゃうと。とりあえずでもね、向かってみたいと思います。とりあえず行ってみて、ほんで、なんだろうな、イルミネーションはね、雨さえ降らなければ、イルミネーションは撮れるんで、とりあえず雨が降らないことを祈りたいと思います。はい、明日は、カーナビによると6時間ぐらいかな、車を走らせて、着くと。これまだ230キロぐらいでしたね。240キロぐらいかな、の距離でした、ここからは。はい、明日は長崎に行ってみたいと思います。この旅が無事続けられるように、祈りたいと思う次第でございます。そして明日から2日間ぐらいは、もしかすると車中に寝るという辛いね、日々が続きます。はい、それでもね、イルミネーション、九州のイルミネーションを撮って皆さんにお伝えしていきたいと思います。みんなちゃんと見てね、よろしく。ってことで、おやすみなさい。はい、では今回の視聴者プレゼントはこちら、
バナナキューピー北九州限定です。私も欲しいです。こちらの商品が欲しい方はこちらまで、ご意見ご感想も添えて応募してください。次回は長崎島原編です。どうぞお楽しみに。咲かせましょう。